皆さんこんにちは、グッドスマイルカンパニーのカホタンです。密着グッスマニアは皆様にフィギュアの製作、製造、量産といったフィギュアができるまでを全3回にわたってお届けする動画になっています。これまで第1回製作部編、第2回製造部編をお届けしていきました。そして最終回となる今回第3回目はここグッドスマイルカンパニーの国内工場である楽月工場から紹介していきたいと思います。フィギュアの量産工程についてじっくり今回もお届けしていきたいと思います。それでは早速行ってみましょう。ということで工場のスタッフの皆さんと同じジャンバーをお借りしました。はい、もうですねここはすでに楽月工場の中なのでこのヘアキャップも着用をしております。それではこの密着を始める前にまずこの楽月工場を案内してくださる方をご紹介したいと思います。工場長の谷本さんです。お願いします。よろしくお願いします。工場長の谷本です。よろしくお願いします。お願いします。普段はこの工場で、はい、たくさんのフィギュアを生産する運営管理を担ってます。なるほど。あとは、やっぱり工場なので、はい、危ないこととかもたくさんあるので、うんうん、この安全に気をつけるような管理も、はい、担っております。わかりました。じゃあ本日は改めましてよろしくお願いします。よろしくお願いします。本日は谷本さんとこの楽月工場を回りながらどんな工程でどんな作業がされているのかを密着していきたいと思います。それではまず早速なんですが、はい、この楽月工場ではどのような作業をしてフィギュアの出荷までに至るんでしょうか。はい、工場ではまず射出成形、射出成形と言いまして、はい、例えばこれ太宰なんですけれども、うん、この太宰のパーツを作るところ、まずプラスチックをドロドロに溶かして金型に流し込むと、はい、っていうところから始まります、うんうんうん、でできたパーツを、はい、表面処理と言いまして表面をきれいにする工程に送ります、うんうんうん、そこからやっと彩色、塗装をします。あとはこの目のところ、あ、お顔の部分ですね。そうですね、うんうん、これ担保印刷っていうんですけども、うんうん、まあ、面相印刷の部分ですね、はい、そこで顔の部分を、印刷プリントして、はい、できたものが次の工程に流れてやっとそこで組み付けられます。組み付けが始まって一体の粘土ロイドになります、うんうん、でそれをこういった箱詰め、はい、梱包っていう工程ですね、うん、こうしてあとはこれを段ボールに詰めてよいしょよいしょとトラックに積み込んで出荷っていうところまで一連の作業を工場内でやってます、うん、そこの射出成形から出荷までをこの楽月工場内でやっているということなんですね。そうです、はい、最初から最後までやる工場って結構珍しいんですよね。あ、そうなんですか。例えばね、車の工場とか、あ、はい、車の工場ってタイヤ作ってないんですよね。あ、タイヤは確かにタイヤの工場が、タイヤ屋さんですよ、はい、シートも作ってないんですよね。あ、そうですね、言われてみればそうです。いろんなところから集めてきて一つのものを作るんですけど、実はこの楽月のフィギュアってもうプラスチックを溶かすところから最後までやってるんで、工場としては面白い工場だと思います。いや、すごい、ちょっと楽しみになってきました。はい、それでは早速工場の中ご案内します。はい、よろしくお願いします。フィギュアを作るにはまず射出成形というところからスタートします。射出成形、はい、そうなんです。ちょっと言いにくいんですけど、まずその射出成形に使う金型があちらになります。あ、おー、あ、え、すごい金属の塊のような。そうですね、鉄でできてます。おー、この金型は実は楽月では作ってなくて。あ、そうなんですね。そうなんですよ、うん、外注さんで作っていただいて、はい、楽月に納品していただいてる。なるほど。これすごい重そうですけど、これでどれぐらいの重さがあるんですか。だいたいこれで200キロぐらいかなと思います。200キロぐらい、はい、でもこれだけで
全部のフィギュアのパーツがつけるわけではないですよね。そうですね。例えば腕と足だけとか、顔は顔だけとか、たくさんの金型が必要になります。じゃあ1商品につきこういった金型がたくさん。そうですね、5型とか多い時は10型とか。そんなになるんですね。必要になります。ちょっとここを見ていただくと、はい、ちっちゃい穴があります。はい、ありますね。でここから溶かしたプラスチックを流し込んでこう流れていく、ちょっと違うパーツなんですけど、こういった形になります。そこからこう材料みたいなのが入って、こう流れてきて、こう流れていって、最後にこの先に入る、同じくこっちもこの先に入るっていう形の作り方です。こちらを見てください。はい、肌色の粒々が入ってます。これがプラスチックの原料ペレットと言います。でこのペレットをこの機械の中に流し込んでドロドロに溶かします。だいたい180度ぐらい。すごい熱いんですね。熱々です。でそれを金型の中に一気に流し込むと、で、中で冷えて固まって、パーツができるという状態ですね。で金型って、想像してもらうと、たい焼きを思い浮かべてもらうと、分かりやすいかな。こういうやつですね。そうですね。なんかあの小麦粉溶いたやつ入れて、あんこ入れてパカッとやるんだけど、実はこの射出成形っていうのはその逆で、逆空の金型をパカッと閉めちゃいます。あ、閉めちゃうんですね。で一箇所ちっちゃい穴が開いてるところから一気にプラスチックを流し込みます。はい。ですごい勢いで流し込まないと、たい焼きでいうと尻尾の先までプラスチックが回り込むまでに冷えて固まっちゃうんで、すごい勢いで入れて、じゃあ結構なスピードで入れないと。そうです。なるほど。じゃあこの中ではすごいスピードでギャッて入れて一瞬で冷やし固めてると。今ちょうど金型が開いてできたところです。ちょっと貸して。はい、出来たて熱々です。あったかいです。しかもまだちょっと柔らかいです。そうですね、まだふにゃふにゃの状態なんで、これがただもう少し冷えて固まるともうこんな状態。あ、全然違います。こんなに変わるんですね。そうですね。これをこのパーツごとに出していって、今手作業でこう分けられてるんですね。そうです。これ今出していたものを見ると、そのよくたい焼きとかにあるようなこのちょっとはみ出ているところとか、はい、なんかこうちょっとザラザラした表面とかがあると思うんですが、これはよくお気づきになりました。どうしてもね、さっきたい焼きに例えたんですけど、たい焼きって薄皮ができちゃうんですよね。あ、この周りにですね、周りのところバリバリした。そう、あそこはすごく美味しいところなんだけど、フィギュアにしては致命的なところなんで、確かにこの後そこをきれいに削り取ります。このところを一つ一つを一つを、それを次の表面処理っていう工程で行います。はい、分かりました。はい、はい、こちらが表面処理になります。表面処理、先ほどのボコボコしたところをきれいに磨くという。そうです。一つ一つ手作業で丁寧にきれいに削り取っているところです。なんか先に何かがついてるんですか？そうですね、紙やすりをつけた、これペンサンダーっていうんですけども、この振動する工具で、バリというところですね、を削り取ってます。こういった細かいバリって塗装をするとすごく目立つんですよね。ですから塗装をする前にこうやってきれいにバリの部分を処理するという工程になります。すごく細かいんですけども。そうですね、もう完全に手作業なんですね。そうなんだ、圧倒的に手間がかかる工程なんです。確かに。それではいよいよ彩色ですよね。はい、はい、そうです。この後ろ側が彩色のエリアになるんですけども、はい、まず左手、はい、こちらが自動塗装のエリアになります。自動塗装ということは機械を使った。そうです、ロボットが塗ってます。おお、それではこちら側は。こちらは手作業のブースになります。本当に、一つ一つ手作業で彩色しているブースになります。ではちょっと面白いんで、はい、ロボット塗装から先に見ましょうか。まずはこちらから。はい、はい、なんか今早速始まったんですけれども、
ロボットでグラデーション塗装をしているところです。こう上から光が当たった時に暗いところと明るいところとできるんですけれども、なかなか人間でも難しいところをなんとかロボットにやらせようと、というところで楽付きでこう開発したんですけれども、楽付き構造で開発されたやつなんですね。まあ、まずくるくる回ってます。暗いところを塗った後全体にこうかけて継ぎ目をなくすというかぼかしてグラデーションを出すと、結構面白いでしょ、ちょっと見てもらうと分かるんですけど、こちらがビフォア、でこちらがロボットが塗ったグラデーション塗装。結構もう違いますね。こう上が暗くて、毛先が暗くて、全体的に真ん中は明るい。ちゃんとハイライトとシャドウの部分が綺麗に塗れてます。で最終的に艶消しをかけるとこうリアルなネンドロイドの頭部ができると。すごい見慣れた形になりました、こういったロボットが開発できたんで、これから楽付き工場としてはもっともっとこのロボットを増やしていって、あわよくば24時間働いてもらおうかなとどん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 作れるように。そうですね、ないわけですね、こちらがグラデーション塗装のブースになります。結構シャドウって一番難しくて、誰でもすぐできるってわけじゃなくて、いやそうですよね、やっぱりエース級のなあ、作者あでもエースの皆様がここに集結されているとい う, うでもだってこうスプレー状に出るものって本当に加減一つで変わっていくというか。そうですね、出し方、持ち方、回し方。いやそうですよね。これがあのマスターモデル。これを皆さん、これを見ながらこれに合わせると。でももう私の目ではこれを参考にと言われても何を参考にすればいいのか粘土ロイドを1体作るのに、例えば塗装でも、もう100工程ぐらいあるんですけど、100工程本当に一部だけ塗るとか、グラデーションするとか、こうやって棒に立てるとか、いろいろ合わせて100工程ぐらいなんですけども、だからもっともっと細かいパーツを塗るときには、マスク塗装っていう工程があるんですけども、マスク塗装、ちょっとじゃあ次はそちらに案内しましょう。はい、お願いします。はい、お願いします。こちらがマスク塗装のブースになります、今は本を塗ってらっしゃるんですね。そうですね、こちらが本のパーツなんですけれども、まあ、本の表紙の部分を茶色の塗装をする、で見ていただくと分かるんですけど、マスクというハサミマスクっていうんですけれども、何も塗ってないパーツを挟んで、本のカバーの部分だけが茶色に、今から茶色にっていうところです。白い部分に塗らないように隠してるんですね。そういうことなんですね。ちょっとちっちゃいですけど、本です。このパーツを、いやー細かい作業ですね。そうなんですよ。このマスク自体も銅でできてるんですけれども、これも工場の中で銅を溶かすところから作ってます。じゃあもうこれもパーツごとに一つ一つ開発して。そうです。じゃあこの作業を始めるまでの段階のもう前作業もたくさんあるってことなんですね。そうなんですよ。工場ではその部分を開発っていうんですけれども、量産がこうやってスタートするまでに全ての道具を揃えておいて、成形でパーツができたらすぐにかかれるように準備をする、そういった裏方の作業もたくさんあるんですよ。じゃあ今この場にいる方とまた別のところにいる方の。そうです、ひたすらこのマスクを作っているメンバーもいます。へえ。いろいろ塗装工程を見てもらったと思うんですけど、どうです、結構難しい。もう皆さん職人の技すぎて、なんかこう何でもないこう一筆がもうなんかすごい、もう到底真似できないなって思いました。うちでも何年もこうやって頑張ってくれてる子たちも多いですし、本当に職人の域に、まあ、手前味噌だけど素晴らしい職人だと思ってます。そうですよね。谷本さん、ここはなんかさっきと全然また違う感じですけど、何をするところなんですか？ここは担保印刷っていう工程になります。担保印刷、担保印刷、まあ、見ていただければすぐ分かるんですけれども、
まず機械にのっぺらぼうの顔を置きます、うんうん、そして眉毛だとか、はい、白目だとか瞳だとか輪郭だとか、うん、色ごとというかパーツごとに塗り重ねていって一つの顔ができるという工程になります。なんかスタンプみたいにどんどん重ねていって。そうです。なんかこのプニプニしたやつから出てるんですか。後ろに担保版っていう版がありまして、はいはい、版の上に絵が彫り込んであります、うんうん、で平らな鉄板の上にインクをバサッとかけて、うんうん、表面をきれいに透き取ると、はい、要は彫り込んであるのでインクの水たまりができるんですよね、はい、それをこのシリコンの柔らかいパッドで拾ってパーツに転写すると、うんうん、なるほど。このお餅のところからインクが出てるわけじゃなくて、お餅はこう写してるだけなんですね。写してるだけ。奥の版からインクを拾ってきて転写してる。あ、なるほどです。この何もなかったところからすごいですね。これもやっぱりこの版を作る方というのがいらっしゃるんですよね。この版も中で作ってます。それとこのできた版をきちんと決められた位置に並べるっていうのもものすごく大変なんですよ。でも確かにこれ位置がずれたらもう大変です。もうフィギュアのでね、顔が命なんで、それが全く表情が変わっちゃうんですよね。だから細心の注意を払いながら今できたものをこうやってチェックをしながら、全てできた瞬間にずれてないかとかっていうのを確認をしてこちらに戻して、最後皆さんのお手元に届く顔になると。わあ、すごい、すごいですね。はい、こちらが組み付けの工程になります。組み付け、はい、今までで出来上がった各パーツをこうくっつけたりしていくっていうところなんですね。そうです。これは今ボディにネクタイのパーツをくっつけてるっていう。そうです。ほんの少しだけ接着剤をつけて、はい、きちんとネクタイが接着されるように、これジグっていうんですけれども、はい、こちらで挟み込んできっちりと接着をする。一つ一つこちらも手作業になります。このジグって呼ばれるこのガシャンってやる機械もこのパーツごとに作ってるわけなんですね。そうです。何も考えないで適当にくっつけていくと、もしかしたらネクタイ歪んじゃったりとかしちゃうかもしれないんで、そうすると全部のネンドロイドがバラバラなポーズ、バラバラな出来栄えになっちゃうんで、きちんと決められた場所に同じようにできるようにこのジグで挟んで、固定するっていう方法をとってます。で、接着剤がずれちゃうとはみ出して汚くなっちゃったりするんで、そこも気を使う作業ですね。そうですよね。ここに至るまでいろんな工程を経ているので、またここで何かが行われると。鋭いです。ここで失敗すると全部台無しになるんでって言ってプレッシャーをかけるわけじゃないですけど。いや、すいません。こちらが最終の梱包工程になります、はい、こちらで梱包を行うんですね。そうです。今日はちょっとまだ、ね、粘土ロイドが詰める粘土ロイドが揃ってないんで動いてないんですけれども、はい、こちらのコンベヤーの上を皆さんよくご存知の透明なブリスターがこう流れていって、一つ一つ粘土ロイドパーツを詰めていって、それを箱詰めして、はい、でそれをさらにカートンに詰めて、でここからトラックに積み込んで、関東の倉庫に出荷します。その関東の倉庫に届いたものがまたお客様のお家に届いていくわけなんですね。なんか今までこうやって改めて量産を見ていくと、はい、このお客さんの手元に商品が届くまでに本当にたくさんの人たちが携わっているんだなっていうのを改めて感じました。ありがとうございます。ありがとうございます。たくさんの人もたくさんの工程も経て、うん、一つ一つ丁寧に心を込めて作っておりますので、はい、喜んでいただければありがたいです。本日はもう楽つき工場の隅から隅までご案内いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。さあ、ということで名残惜しいのですが、以上をもちまして全3
3回にわたる密着グッスマニアはおしまいとなります。この番組を通して少しでもグッドスマイルカンパニーのフィギュアができるまでの工程を理解して、そして興味を持っていただけたら幸いです。グッドスマイルカンパニーは今後も様々な商品を皆様のお手元にお届けできるよう頑張りますので、これからもどうぞよろしくお願いします。それでは皆様、またどこかでお会いしましょう。ありがとうございました。